瑞宝立山賞争奪戦、富山競輪の開設70周年記念なんですけれども、2日目を終えました。一番目立っていたのは黒沢誠司だったかなと思います。まあ強引すぎるぐらい、仕掛けとしてはこれで大丈夫なのかと感じる面もあったんですけれども、とにかく力ずくで外外、ねじ伏せてしまいました。後ろについていた神山拓也が、まあ、この走りを、できるんであれば、特別競輪で活躍できるし、もちろん記念は取っていける、そういう表現をしていました。黒沢本人は、初日に何かこう体が長い距離を行くことをこう嫌がっているような感じがあったと、それをこう打破するためにも、2日目は長い距離を仕掛けようと、そういう、まあ、自分自身に鞭を打つような走りでありました。この精神性、ど根性というのが、今の黒沢の良さ支えていると思います。準決勝大注目の一社は黒沢、そんな準決勝3つの中から、予想を1つ出していきましょう。狙いは準決勝の11レースです。並びは9番、2番、8番高橋真也、山崎義人に北村時弘がつけます。1番、5番黒沢誠司、柿沢大輝、7番、3番稲垣博之、三谷翔太、4番、6番谷口良平、北野武史です。先ほど話したような黒沢誠司がいて本命だと思います。ただ目立っている黒沢に対して高橋真也も黙ってはいない、谷口良平、北野武史という地元勢をつけてこれも攻めないといけない。稲垣博之が初日の3着、ちょっと二次予選はまあ4着しのいでという形でそこまで目立ってないんですけれども、なんとかこの稲垣が上位戦自力で戦えるぐらいまでこう戻している感覚を得ています。その後ろにつけるのが三谷翔太。三谷翔太、なかなかその派手さがなく、まあ、今年地元の奈良記念優勝あるんですけれども、本当は実は強いキャラとして定着していい、なかなかこう激しいとか危ないとか根性だとかそっちが目立っていますけれども、このメンバーを1着で勝ち抜ける強さ、これを稲垣の動きに乗って見せてくれると思います。三谷翔太の3000前で狙います。狙いは準決勝の11レースでしたが、10レースは岩本俊介に阿部力也がつく、このタッグが人気になっていきます。12レース、浅井康太の前は竹内優作、後ろが地元の岩本和也、まあ、中部3人で決めてほしいなという構成、まあ、相手も手強い107期勢が先頭を務めるんですが、竹内、浅井、岩本、この3人のこう気持ちのこもった連携プレー、ぜひ見てほしいなと思います。